さ、ジャン君、バッシゴ、一日経ったね。どうですか？普通の生活に戻れて。なんか動きも快活な感じになってきたよね。あとは、やっぱり、傷口の違和感とかが完全になくなったらね。あと、ハゲが治ったらね。お腹を反って、左の腕かなが反られてるのかと。首輪のところは首輪またしちゃったから、ここはハゲは治らないね。はい。これで当分健康維持できそうなので、よかったです。ジャン君、ポンちゃん。ジャン君。もう乗っかってて大丈夫だの、ポンちゃん。大丈夫そうか。ジャン君、ポンちゃん出て行きましたよ。ジャン君、ご飯は？ジャン君も上に置いてあるよ。ご飯置いたってよ。持ってこよっか、持ってこよっか。食べるかな。まだちょっと起きたばっかの顔してる。お腹空いたら食べてね。うい。ポンちゃん、あ、またカリカリ。どうぞ。ジャン君、あれ出たね。ん？向こう行っちゃったかな。ジャン君。ん？お出かけ。出かけかな。いた。ジャン君。ジャン君。ジャン君おいで。ジャン君、おかえり。ジャン君、何でしょうか。ジャン君、いかね。よくよく遊ばないのね。ジャン君。うん。ジャン
くんでもカラーが取れたから、エリザベスカラー取れたからさ、おこと入れてよかったね。うん、おこと大好きだね。ポンちゃん、あれポンちゃん、ジェン君、ここかっていう音がし、ジェン君、あー、いい子だ。ジェン君、ジェン君、お届け物でーす。ゆっくりパンしていくと、まずはこれは何でしょうか。水油を弾ける。あはは。靴にシューってすると。撥水効果あるよーとやつ。そうそうそう。こんなものをもらってしまいましたよ。バッグとか靴とかにね、いいんですって。はい。いいですよーって。ありがとうございます。まずここに並べて。雨の日とかの前に、ね、その並びで。これは、洗浄効果みたいなことだったね、うん、何か、まあ、コロナの季節時期でもあるしということでシュッシュッとやるタイプで、うん、寄宿するということでこういうボトルも、このボトルなんだよね、わざわざね、結局次亜塩素酸水もこういう光を通さないやつじゃないとダメなので、うんうん、これまたたくさん使わせていただきます。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。そして私の好きな、はい、まおいさんが大好きと言っているやつ、ということでございます。はい、私の好きなカエルくんのフロッシュ、はい、フロッシュです。そしてこれはまたちょっと違うけど、鳥かごに飴、かわいいね、鳥かご。まあ、この鳥かごの中に何かを入れると可愛くなるというのをね、うちでは気がついてやってます。これ2種類。白いのと黒いのとあります。うん、そしてこれは、スリッパを持ち歩くときとか、上履きを持ち歩くときみたいな感じですが、汚れてるのとそうじゃないやつを一緒に持てるよっていう風に仕切りがついてるんだそうです。仕切りがついてるの、こういう風に。あ、なるほど、うん、それ読んだよ、さっき、うん、ということで分けていただける。次はこれです。これはにゃんこおもちゃ関係ですね。これ多分これ振るんでしょう。かわいいね、ね、ジェン君いっぱいおもちゃくれたよ、はい、これも、これは歯磨き系のやつね、はい、これとか、かわいい、これまたちょっと違うけど、ジャン君これ噛んで投げるでしょうという、棒につけても単体でも遊べる交換用じゃらし、あ、そっか、車と飛行機、うんうん、ということですね、かわいいね、これはいわゆる定番の猫じゃらし、うん、モフモフとネズミね、ネズちゃんとこの長いネズちゃんみたいな、はい、あとこれはキラキラのやつですね、うんうん、これじゃあのポンちゃんが食いつき良さそうだね、うんうん、はい、それとこれはまた後でちょっと開けますね。 これはい、涙焼けシート、拭き取りシート、うん、お顔とかを拭き拭き、はいはいはい、する目の下とかね、うんうん、はい、ポンちゃんがめっちゃ時々、まあ、波鍋と、うん、鼻水とか出る、うん、そしておしっこ汚れ、はい、ここです。もうだいぶね、あの、うん、外にすることはなくなってきたんだけど、なんかごくまれにここのこう水色側でやるときに、後ろにシートがあるときにジャン君がどうやらちょっと気に入っちゃったみたいなのね。お尻を上げてすると気持ちがいいのか、たまにするんだよね、まだ、あの、やりにくくてとかではなく、はい、それはやばいね、ちゃんくん、ね、ダメだよって言わなきゃね。そうだね。そしてこれ、これ何、それかわいいね、開けなきゃいけないやつだね、噛んだ、あ、開けてみます、はい、ここはクッキー、にゃんこパン、あ、そっかそっか、これの中にクッキーが入ってるね、よいしょ、よいしょ、
はい、かわいい。猫のカンカンでございます。かわいいです。あ、開くかな？お、ちょっとテープがついています。お、よいしょ。よいしょ。そう、このかわいい関係がね、入れ物系が好きなので、嬉しいです。はい。はい、オレオっぽいやつだね。あ、今はオレオって言わないのか。オレオは中に、うん、あのクリームが入ってるけど、そのココアクッキーってことだね。はい、うんうん、チョコ味の、クッキー。そうだね。はい、そして、どんどんいくよ。昆布、宮古昆布。これはあれかな、梅の味のやつか。うんうん、梅味の宮古昆布、好きです。そしてこれはあられだね。おひな様だ。あられ、おひな菓子って書いてあるね。そっか、おひな様だもんね、来月ね。そしてこれもクッキーって言えばいいの、葵ママさん用だね。これは忍者系かな。なんだろう、ビスケット、ポッピーズっていうの。シナモンが入ってる。はは、カラメルビスケット。ビスケットですね。はい、はい、ありがとうございます。そしてカルピスオリジナルトランプ。トランプね、トランプ懐かしいな。そうだね、ほとんどトランプって遊ばなくなっちゃったね。うん、なんかあるかな。かわいいね、カルピスの柄が書いてあって、うん、かわいい。プレミアつきそうな感じだけどね。かわいいね。はい、そして、はい、これは、極細繊維が汚れをすっきり拭き取るタオル。ハンドタオルみたいなんですよね。うんうん、水の吸いがいいっていうことでしょうか。はい、そしてこれでかいよ、ほら、カバン。これがバッグの内側が猫柄なのでということでいただいちゃいました。うん、そしてこのポーチっぽいやつも、あ、そうだ ね、一緒についてるんだね。ここににゃんこ、そして内側もかな。 あ、内側は違うのね。こういうことでした。でもこれはあれだね、これに一緒についてるやつにしては全部大きくて立派だ ね。あれだね、ショルダーバッグになってるね。うん、はい、どうもありがとうございました。そしてそれをこのエコバッグに入れて送ってきてくれました。エコバッグたくさんあるよ、うち。たくさんあります、でも結構使っています。はい、僕も2つほど持たされています。買い物の時は、ね、ありますって言えるようになりました。そうそう、はい、ということで、あ、あとこれかな、ちょっと待って、ね、開かない、よいしょ、よっこしょ。お、カエルくんだ。カエルくんの、またデフォルメされたカエルだった、ね、むにゅ、あ、むにゅってするやつだ、柔らかカエル。あ、そういうことか。うんうん、ぐにゅってやるとこう変ないびつな形に出るやつね。むにゅって、うん、なんだっけ、気持ちがいいとか、ストレス発散になるとか、そういうやつかな。うん、お、こっちは、お、お花、はい、じゃんけん。あ、こっちはまた別だ。あ、こっちはにゃんこだよ。はい、どうもありがとうございます。そして今日はじゃんくんがチェックにしてきてくれました。チェックしてください。いいよ、乗っても。じゃんくんのおもちゃいっぱいだよ。じゃんくん、じゃんくんがね、あの、頑張って手術してきたから。お、食いつく、食いつく、食いつく。あ、またたび入りって書いてある。そうだね。はい、ジャン君も喜んでおります。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ポンちゃんも登場。ポンちゃんはガシガシ踏んでいくよね、平気でね。ポンちゃん、ポンちゃん、おもちゃいっぱい来たよ。ほらほら、ジャン君はこれが気になるらしい。このうさぎさんのふわふわ。あ、もう噛んでる。はい、掴んだ。ポンちゃんもう噛んでる。早いね、ポンちゃん。これは、はい、これもあるよ。ポンちゃん。あ、そっちの方がいいのね。ポンちゃん、チェック。あー、すごいでしゅ。ポンちゃん、よかったね。はい、ポンちゃん、いいね、ポンちゃん。さあ、一日が終わろうとしています。手術とか終わってね。
いろんなことが済んで、あとは回復するだけっていうことになったので、平和です。ジャン君、ポンちゃん。あとは、パパが頑張るだけですね。頑張りましょう。